何こんなつけたまま来たみたいな。な。あ、してくれるの松本のからね、お父さん。はい。じゃまたハッシュしますね。はい。それならんたらね。すいません。よいしょ。よいしょ。はい。ありがとう。はい、すいません。